強制所だった時期だぞ。月島。ロベさんからパシリって言うんですよ。頼まれたら何でも言ってた。いや、ロベさんは公開逃亡してる。君がタワゴにあった本当の理由は何だ。他に理由があったんだ。彼女の体に GPS をつけろと言われました。ロベさんがいるか。はい。理由はわからない。私はメッセージの通り GPS をつけただけ。メッセージ。彼の指示。そのショートメッセージだった。人間の携帯で毎回違う番号から届いた。じゃあ GPS どうやってくれたの。コインロッカー。コインロッカー。くしゅんくしゅん